6選手が登場しまして、水面上には2つ目の準優勝戦第11レースのメンバーが登場しています。対戦メンバーは1号艇平田忠則、2号艇大平義明、3号艇小坂隆、4号艇井上圭一、5号艇矢後武、6号艇重野谷圭介、以上6選手の対戦です。作戦待機行動は定番順で、現在は6艇がターンマーク付近。インコースは1号艇の平田忠則、今シリーズ2回の陰線いずれも逃げています。ここは人気の中心に押されました。2コースには2号艇の大平義明、大平トーチは高愛称の水面トーチ、14回目の輸出を目指す一戦。センター3コースには3号艇の小坂隆、前回の平和島は準優勝戦で散りました。このリベンジを狙っての一戦です。そして後方3艇ボートを引いて4コース角1は4号艇の井上圭一、井上はシリーズの3日目4コースからの勝ち星があります。5コースには5号艇矢後武、このカード唯一の地元メンバー。そして最アウト6コースは6号艇重野谷圭介、昨日は予選ラスト白星、その1着で準優入りを決めています。スタイル3対3と分かれました。準優勝戦第11レース、並び合うちから1番2番3番4番5番6番です。スタートしました。インコースから1号艇の平田が好スタートを切りました。2コースは2号艇の大平、さあ1周1マークは陰線、1号艇の平田が1マークを先制していきます。外は3号艇の小坂、内からは2号艇の大平と向こう正面へ入りますが、ここは押し切りました。1号艇の平田が先頭リード、1停進半から2停進でスリットへ向かっていきます。2番手は2号艇の大平が続いて、後ろに停進され3号艇小坂、3番手内寄りから6号艇の重野接近。スタートは前提正常でした。2マークは1号艇の平田が先行、2番手は2号艇の大平追走で、3番手は外前から3号艇の小坂、1、2、3の体型で直線コースに変わりました。レースは2周目に入っていきます。先頭は1号艇の平田忠則、2番手は2号艇の大平義明、3番手3号艇の小坂隆、前の体勢は1番2番3番で2周目1マークを旋回。2周目1マークからバックスレッジへ立ち上がっていきます。3番手の後方は定冠四五停止相手、後ろは6番の重内が4番手、5番手に5番の矢後、最後方は4番の井上が追走しています。先頭から1、2、3の体型で2マークを旋回していきます。先頭は1号艇の平田、直線コースへ帰りました。2番手は2号艇の大平、3番手3号艇の小坂、上位は変わらず 1、2、3 の体型でラスト1周へと向かいます。先頭から2番手、2番手から3番手、大きく定冠が開いてきました。3番手の後方も見つがいて、後ろは6番の重野谷、5番の矢後、ラストは4番井上の順となっています。最終周回の第1ターンマークを旋回して最後のバックスレッジ、このカードは内役の3人が前を作りました。先頭は1号艇平田、2番手は2号艇の大平、3番手は3号艇の小坂、上位体系は 1、2、3、 どうやらがっちり固まりまして、ラストコーナー旋回へ向かいます。1号艇の平田が先頭、2番手2号艇の大平、3番手3号艇の小坂。準優勝戦第11レースは体勢 1、2、3 で人気サイドの決着。先頭1番の平田、1着でゴールイン、2着は2番の大平、3着3番小坂ゴールイン、後ろは6番重野谷、5番矢後、ラストは4番井上ゴールインです。